大久保の皆様、こんばんは。暑い日が続いてますけど、天気の少しでしょうか。私たちは近くの教会のものですが、救い主イエス・キリストのイエス様をお伝えするために今この場を借りております。皆さん、人生について考えたことはございますでしょうか。毎日忙しく過ごしていると何も考えなくて毎日過ぎてしまうんですけども、やはり与えられた人生、どのような人生になるかを今一度考えていただきたいと思います。どのようにしたら私たちはよろしいでしょうか。先生に言われています。神と共にあるのは神様を知っているという生活であります。この地球が、地球も偶然この場所、太陽からの距離が本当に素晴らしい距離、本当にもうすごい、人間が考え尽くせないいい距離で、太陽と地球の距離がありますので、月との距離、また自然界を見るときにどんなに素晴らしいお方が作られたのかということを私たちは感じ取ることができると思います。とてもこの緑もして、私たちの心を癒しての自然が偶然できたと思う考えることはとても愚かなことだと思います。聖書にはっきりと神が天と地を作られたと書いてあります。そしてその中に人間も神が作られたと書いてあります。私たちは自分の作りしている神様との関係がなければ、できてなければ本当の満足を心に入れることはできませんし、悲しい毎日を送ってしまうことになります。私たちは神様の前に神様の全ての人たちに犯し罪を犯す罪を犯しておりますけれども、聖書が言っている時は刑務所に入れられる、そういうような罪のこと、諸話のことを言っていなく、神から離れた生活をしている、神を無視して生活していると、その罪の聖書はどうかと思います。なので、本当に自然を見るときに、また本当に静かに一人物を沈めるときに、神の存在を感じることはできるのではないでしょうか。神様は聖書で約束してくださっています。神を求めることに私は、私は見出すことができる、本当に神様、どうぞいらっしゃるなら私に現れてください。私に教えてくださいと真剣に神様の前に祈るならば、必ずはその人です。神様は現れてください。神様は教えてください。いろんなものを、私たちいろんなものを興味を持って、いろんなことを熱心になりますけれども、一番私たちが熱心になるべきことは、神様について天地万物を作られ、私たちが作られ、私たちのために救い主イエス・キリストを使わせてもらった私たちじゃないですが、神様に一番熱心になることが私の道だと思います。聖書の会になります。ここで、ね、聖書をまた ハンゲットでもお配りしてますけど、どんどん受け取っていただいて、ヒントをお読みいただければと思います。今日この場所を受け取った、聖書なりパンフレットを本当にご覧いただくことによって、人生、素晴らしい人生に、本当に自分でいいと思ってた人生じゃなくて、本当にこんな素晴らしい世界があるのだ、神様いらっしゃって、本当に神様はどんなに私たちを愛してくださっているか、またどんなに神様が働きかけてくださっているかと、毎一度そのものを通して知っていただきたいと思います。日曜日に夕方にここで話をしていただきますけれども、イエス・キリストという方は私たちの無関係の方ではなく、私たちのためにその部分を投げ出して十字架に立ってくださった、あと受けてくださった素晴らしい救い主、罪のない方です。人々からも罪のないとしっかりと認められた方ですけども、今まで神様によって人生を受けられましたけど、しかしそれは私たちが救われるために、それだって神様のご計画を持ってした神様は、イエス・キリストの前のずっと前から救い主をこのように使わせてくださること、救い主が
自主権を買って、私たちに磨き出してくださるということの仕事の一つ一つを、聖書から示してくださいました。聖書の中には、イエス様の御言葉に関係されることなど、また、若い言葉に書かれていますし、救い主はどこで生まれるかということも、聖書に書かれています。イエス様は、あのようにイエス様のように、聖書に書かれているようにして、生まれ、そして、私たちは作ったものを神としても拝みやすいですけど、
神は人を作ったお方であり、私たちが作る。一回じゃあそろそろ待っていただいていいですか。また回します。はい、ありがとうございます。締めの言葉お願いします。はい、皆様、ありがとうございます。暑い中、皆さんにありがとうございました。また皆さん、タイムイズを受け取っていただいたことを心から感謝いたします。主の祝福が皆さんにありますことを心から